疲れた。疲れ。疲れ。やったー。昼から飲めんのも醍醐味だよね。うん。てか今見たら景色綺麗だね。そうだよ。気持ちいいでしょこれ。今見たわ。素晴らしいビジュアルですね。うわ、すげえ。すげえけど、切れないからね。ちょっと俺の切ってみてマジでびっくりする。いやー、これはやめた方がいいと思う。マジで。ガチで。一瞬で切れるよ多分。いや、なんかそういう感じの切れないじゃねえんだって。本当に。マジで。トマトとか一瞬だから。いや、これ、そういう感じの切れないじゃない。な。切れる。でしょう。え？いないからな。いただきます。うまっ。ね。これソフトドリンクにしたらいいんじゃない？玉ねぎ。これを飲み物にしたっていいぐらい玉ねぎのくせに。美味しい。ね。うん。やたらうまかったな、玉ねぎ。うまっ。熱いな、これ。熱いな。これ使う？はいはいはい。持ってるね。これこんなに何もしなくてうまいんだったらさ、なんで味付けしてたんだろうね今まで。何十年もさ。素材をそのまま食べるのがやっぱり美味しいんだよね。何したったんだべね本当に。ないよね、それ。結局こういうのがうまいじゃん。どっちなんこれどっち？究極だよね。でも40も近いからさ。40近いどころか。おじちゃん来年 40？ いや俺なんか39。来年っていつ？来年は40だもん。プシュって言わなかった。焼き鳥のタレはうまいな。塩も美味しいけどやっぱタレも美味しいよね。なんかもうステーキじゃんそれ。ね。開封の儀を行いたいと思います。ドンペリコールとかしなくて大丈夫？大丈夫。シャンパン。俺日本酒にしようかなじゃあ。いやシャンパン飲みながら買ってきたんだから飲みながらやあんた。いっぱいな、いっぱい。もうちょっとしたら薬飲もうと思って一回抑えてたんだ。マジで。40だからガチで。一回ちょっと薬飲んどこうかなと思って作業抑えてたの。まあね。ちょっと待っとけって。飲んででもいいけど。どれぐらい飛ぶかちょっと一回やってみる。ちゃんとこれ決めますけど。ちゃんと真上に。怖い。真上にやめろって。マジやめろって。いくぞ。あれめっちゃ飛んだけど。バブルみたいな音したね今ね。ああいいね。いいそのもう絶対はみ出てもバカみたいなサイズのもうその絶対無理じゃんっていうサイズを乗っけるっていうその感じ。いいよ。
まあああいや全然いいね全然いいよ。おこげのやつ、うんギリギいやリ全然ちょうどいいかもしれない。可能性あるねこれ今すぐ食ったらダチョウ倶楽部のやつだ。おお熱っかじってすぐ出すぐらい熱いやついいじゃんそれ。熱っ2回かじってもう1回出すやつぐらいのやつ今熱っ。いやほんと牛さんもありがたい本当に。俺に食われるつもりで生きてねえと思うんだよな牛さんも。ありがとうほんと。さタブレット置いて映画見る。へえ焚き火見ながら酒飲みながら最高だよ。最高やね。最高だよ。あっちあっちいね。落ち着くね日。ここがいいのよ。いいダメき具合。俺が村中で一番タコだと言われた男。何の歌それいつの時代のやつ知らない？知らねえわ。知ってる気がしなくもないけども1928年。え1928年って生まれる60年も前よ。まあまあ結構生まれてっけどさ。やばくないこれ。いやもうそのラッパの感じも戦中派の方よ。コメントしづらいわ本当に。うちのチャンバーが昭和5年生まれだから。最高だよこれ。スタイルって言葉あったんだなその頃シャッポね。何を出したんや今。なんか灰がいっぱい入ってんのこれ。シャッポって言うもんな。じいちゃんとかばあちゃん言うもんな。シャッポ？シャッポって何？帽子のことよ。まあなんだろう、帽子なんだろうな。ヤッケとかシャッポ、ヤッケっていうのは上着だよね。暑いかな。暑くねえか。ああ燃えるね。よし。
ラーメンラーメン時じゃない。食べる、食べれっけどね。でもラーメン食ったらもう終わる。風の音がさ遠くから聞こえてきてさ、来たなー風来たなーって思ってゴーって聞こえてさ、でこっちに来んじゃん、わーって。来るっけ？今来てんじゃん。来てるね。すごい怖いよね、なんかそう？すげえなって思わない？ほら今来たじゃん、この音が聞こえてから、ふわっとね。そう風来んのかなって思ってさ、風が来んのさ、風来るよ。すげえよなって思わない？なんかそんなこと考えないじゃん普通。